はい、こっちから発言あります。ですね、後ほど、菅内閣官房長官から発表があるとは思いますが、我が国の、対北朝鮮措置に関し本日の、閣議において、4月13日で期限が到来する、北朝鮮籍船舶の、入港禁止措置、そして北朝鮮との輸出入禁止措置について、人道的観点から特別の事情がある場合に入港を認める例外措置を含め期限を2年間延長することが決定されました。外務省としては関係省庁とも緊密に連携しつつこれらの措置を着実に実施していくとともに対話対圧力の方針のもと拉致問題をはじめとする北朝鮮をめぐる諸懸案の解決に向けて全力を尽くしてまいります。以上です。代表 TBS です、はい、よろしくお願いします。この時期にまだあと2週間ほどありますけれどもこの時期に閣議決定された理由とですね北朝鮮からその、未だ、拉致被害者等の報告がないことについて、今の大臣のお考えをお聞かせください。この時期は、4月13日期限を前にして、各省庁のとの連携あるいは手続きと、そして、この問題をめぐるさまざまな状況など諸懸案をさまざまな課題さまざまな状況を、総合的に、判断して、この時期になったということだと理解をしています。そしていまだ北朝鮮側から通報がないということについては、おっしゃるように今現在本日まで何か具体的なこの動きについては聞いておりません。政府としましては引き続き、北朝鮮に対しまして迅速に調査を行い速やかに正直に通報を行うよう、求めていきたいと考えております。昨年一部緩和されている措置等あるかと思うんですけれども朝鮮総連幹部の往来と、ああいったものについてですね今後また北朝鮮が報告をなかなか行わない場合さらに制裁を行うとかそういったようなお考えというのはございますか。こうした措置につきましては、すべての拉致被害者の帰国に向けて、何が最も効果的なのか、こういった、観点から、普段の見直しを行っていかなければならないと思います。これからもそういった、観点でこの問題について取り組んでいきたいと考えています。AIIB ですけれども、今日創設メンバーの締め切りという期限ということですけれども、今後の日本政府としての参加に関する、検討状況といいますか、今後どのような対応を取っていかれるかということについて現時点でも、AIIB に対する我が国の立場ですが、従来から申し上げておりますようにガバナンスを、公正なガバナンスを確立できるのか、また債務の持続可能性を無視した貸し付けを行うことによって、他の債権者に被害を与えることにならないのかなど、検討すべき点があると、考えています。こうした問題意識問題提起につきましては、これまでも中国側に伝えていますが今のところこの明確な説明は得られておりません。よって我が国としましてはこの特定の期限にとらわれることなく引き続き関係各国と連携をしながら働きかけを続けていきたいと考えております。各社さんございましたらどうぞ。はい、どうぞ、はい、ブルームバーグの高橋と申します。はい、AIIB についてお伺いします。はい、昨日ファイナンシャルタイムズが配信しましたインタビューで、はい、北京のピテラ大使が日本も6月までに AIIB に参加するだろうというふうに話したという記事を配信したんですけれども、この発言は外務省として確認されているんでしょうか。まずその報道は承知をしています。ただ木寺大使が日本の AIIB 参加の見通しについて発言したという事実はありません。政府としてはこの AIIB が我が国の提起している問題意識や基準を満たすかどうか、
こういった点に着目をしております。先ほど申し上げましたが、特定の期限等を念頭に置いているということはございません。大臣関連です。本校健康整備の理事です。 AIB ですが、もう今日が期限ということなんですが、日本政府は期限にとらわれないということに関しては、まだ今の時点で不参加というふうに決定はしていないということでしょうか。先ほど申し上げました、問題意識を持ち、問題提起を中国側に伝えています。今日まで何の返事もありません。そういった状況が続いています。そういう状況が続いていますいる中で、今日創設メンバーの期限が来ると聞いていますが、こうした期限には全くとらわれることはなく、こうした問題意識はしっかり、ぶつけ、しかるべき適切な対応を求めていきたいと考えています。大臣すみません、中東のイエメンの状況についてお伺いします。中東のイエメンではですね、隣国のサウジアラビアなどによる空爆が続いていまして、国内の避難民などで、多数の被害者、犠牲者が出ていますけれども、こうした状況のですね、受け止めとですね、あと日本政府として、今後どのような対応を取られるお考えでしょうか。イエメン状況、イエメンの状況ですが、イエメンにおきましては奉仕派の武装勢力が首都サヌアを武力によって制圧した後、3月25日以降、サヌアから逃れていたハーディ大統領を追って同国南部に進出していきました。このような中、サウジアラビア等がイエメン政府からの要請を受け、奉仕派の根拠地を空爆した、このように象徴しています。サウジ政府からは一応説明を受けておりまして、今回のサウジアラビア等による軍事行動は、イエメン政府がホーシー派武装勢力の活動を取り締まることができない状況の中で、これ以上の暴力を食い止めるため、正当にイエメン政府を代表するハーディ大統領の要請を受けて行われた措置であった、こういった説明を我が国としましてはサウジ政府から受けております。いずれにしましても我が国としましては事態の沈静化につながることを期待しております。そしてイエメンのすべての勢力が武力に訴えることなく、国連主導による政権移行プロセスが再開されるよう、国際社会と連携をしていきたいと考えています。我が国の立場は以上でございます。終わります。ありがとうございました。